今度は私もトーマスと協力してみんなが乗っている客車をたくさん引いて走りたいな。私の名前はヒロだよ。我が良きトーマスが喋らない。日本に来られてすごく嬉しい。トーマスの上から喜んでくれてありがとう。今度は地方島にも遊びに来てください。みんなよし。小さいけどすごく元気で頑張り屋の機関車なんです。みんなにたくさん